こんにちは、しょです。今日もティアキンやっていきます。はい。ということで、いきますか、早速。シド王子を追いかけて、東の浄水湖行ったと思うんでね。あそこに覗いてる人いるわ。こんにちは。なんだあれは。あ、見えてるのね。なんだあれは。東の浄水湖から光の柱のようなものが。これも天変地異の影響なのだろうか。見える。あ、ほんとだ、見えるな。シド王子どこにいるんだろう。このまま直で行っていいのか。ひとまずそこ？いや、真ん中に。あ、そっちか。シロー、聞いたよー。あれが空へ行くための手がかりか。うん。何だったんだ今のは。いや、今はそれどころじゃないぞ。あの光一体どこから。これどうすりゃええんだろうな。上に行く手段なくない？俺に考えがある。あ、何でしょう。はっ、なんだ、何してる。渦？うわ、すげえ速え。さすが。前作でもリンク乗せて結構な速さ出してくれてたからな。ソロだとこんな速いのか。そこに入り口のようなものが見える。ほう、道は俺が作る。うん、飛び込めリンク。オッケー。いや、シド王子好きなんだよな。いや、まあみんな好きなんだけど。ありがとう、おじい。王子も一緒に来れるんだよな。あ、下から行くんだ。もう、上だと思ってたけど、下なんだね。シド王子来れたか？シド王子は潜って来れるのかな？わーお。シドー！大丈夫かな？これは、橋がばらけて落ちてるのか。殴った。水に濡れると、え、なんて？水に濡れると高い攻撃力を発揮する。今じゃあ高い攻撃力を発揮してるってこと？どういう状態ならいいんだ？体が下って、滴ってる時しかダメってことなのかな。あれは？あれは水位が止まってる感じかな。ここから爆弾。はい。あ、上がった上がった。ゾーラはもともと貯水湖の中に。おお、なんだあれは。古代ゾーラの祭殿。ほう。シド王子全く来ないんだけど、いいのかな？行っちゃって。まずなんか水位をガンガン上げていくのか。全部壊しちゃうぜ、じゃあ。ここは？この穴はなんかあるわけじゃないのか。ライクライクいたわ。あれ？迷いがいるだけだわ。道間違えたらしい。この上か。いや、そこに口があるな。この下にも口あるか。この下には口。あ、ここか。あ、あるな。中がある。うん。どう行くか。これで、ここに置いて、こっから、入れる。水路になってるわ。
これはね、迷子になりますね。これは迷子になりますよ。反対側に出てきた。じゃあ反対側に出てきても意味ないのか。あれは？あ、なんか格子がついてるな。この中からさっきの上行けばいいのかな。この中にね、上上がれそうな場所あったんだよね。ここここ。こっから上がってみよう。あ、あったあった。これを壊せばいいのか。って言うけど、これ、自分死ぬくね？え、これリンクどうなる？助かる？めっちゃ上がった水。大丈夫？あ、やった、ゴルピー。ほんで？ほんで？どうやって帰ればいいんですか？こっから上出れるかな？どこへ繋がってる？あれか、迷いがいたとこだ。なんかゾーラのあれだけどさ、造形がまたゾナウっぽいよな。ん、あ、大丈夫か、指導寺大丈夫か。なんだ、でもヘドロ流れてるからあれじゃない？登れなくない？あ、とは別に？泥水だけど。おお、大丈夫そう。指導寺が無事なら OK。こりゃ、あれだね、ヨナさんたちの水のきれいにする作業がまた一段と。リンク出てきた。よかった。どうやって上がるんだろうって思ってたわ。滝だ。滝が空から降ってきたぞ。リンク、何があったんだ？君がやってくれたのか？なるほど。遺跡で謎の装置を動かしたと。謎なのに動かしちゃうあたり。リンクっぽいよな。そして滝が現れた。ん？そうか、わかったぞ。滝はゾーラ族にとって道も同然。水の架け橋とはこれのことだったんだ。この滝を登れば空に上がれる。リンクさすがだぞ。行くか。ミファの服もあるしな。お、また来た。同じ場所で聞くことになるとは思わんかったな。ここへ。我が元へ。まただ。誰かが俺を呼んでいる。一体何だったんだ、うん、まあいい、道があるなら先へ進むだけだ、うん、リンク、ゾーラの鎧を着れば君も滝を登れるぞ。そうね、鎧はミファー公園にいるヨナから受け取ってくれ。大丈夫です、あります。ああ、一緒に行こうよ。行きますか。なんか今のさ、人の声さ、ミファーっぽくなかったよね。別の声優さんか、それとも声優さんの声の幅が広いのか。重力が。水脇の島。シドどこ行った？ここ重力が緩いわ。ビヨーン。これ全部泥水かい？汚いね。泥水っていうか泥だね。なんか緑の、あ、破裂した。なんか出てるね。すごい、なんかスタッフィーみたい。なんだあの緑の。つかめる？つかめる？マジでスタッフィーじゃん。マジでスタッフィーだ。しろー。よいしょ。なんだここは。体が軽いぞ。そうね。
不思議な場所だが、今はヘドロの発生源を調べるのが先だ。手分けしていこう、リンク。オッケー。足の右行ったから、私は左行けばいいってこと？次の弾が出るの。ここから出てんのか。すごい、なんかおもろいな、この装置。これ上立ってたらダメなやつ？上立っててもいいやつ？上立ってちゃダメな。上立ってちゃダメかもしれん。じゃあ一回、祠入っちゃうか。浮遊する水。イゴションの祠。これあれだね。あ、これのチュートリアルだ。スタフィーステージの。あ。下手くそ。できてんのか。あ、じゃあ乗った状態じゃないのね。こういうことか。わーい、あ、無駄。セーフ。おもろいな、これ。で、横に出てるのか、これは。これは板があるけど。板は何かに使うのか。あー、なんとなく分かった気がする。こう、斜めにつけたら、あの、水も斜めに行くんじゃない？あ、そうっぽいな。これでいけるんじゃないか。手放しでもこれ落ちることないな。真ん中でとどまってくれるんだな。よっしゃ。面白かったな。で、翼がある。あー、これはあれか。あのボタンを押すと押し出しが発生して。出発できるってわけじゃない？はい。あれ？ん？あー、なるんかい。ちょっと、帰ってきて。ラグがあるんだな。あー、パチンコみたいな感じか。で？ここでいいのかい？やばい、落ちろ落ちろ！ぶな！行きますか。では。ゴー！よしよしよし、旅立った！あ、シノいる！シノー！なに？そのゴーレム倒せないの？あ、ごめん、ごめんね。驚かしちゃった。やはりここは不思議な場所だな。体が軽くなったおかげで、滝を登った時思った以上に飛び上がってしまったぞ。慣れない場所では慎重に行かないとな。リンク、ここから先も気をつけて進もう。お！え、何ができ、ああ、あれか、前、習ったもんな。バリアが張れるみたいなやつやね。これで、シャッ！おぉ。ん？あ、なんかあった。ちょっと武器欲しいんだけど。よし、片付いたな。リンク、先へ進もう。OK。何？ゾナウ剣付きゾナウ剣？待って、シノ。置いてかないで。この上？あれは、どうした？見たところ、ヘドロの滝はすべてこの上の遺跡から流れて出ているぞ。つまり、ヘドロの源流があるとすれば。リンク、準備ができたら乗り込もう。OK。行きましょう。よし、行くぞ。おー。ゴー！うわっ！えらいこっちゃ。水の神殿、ハイラルの大水源。
めっちゃ泥飛ばしてる。あれが降ってきてたのか。割と開けてるな、この神殿は。あーあーあああ。写真では撮れない。あそこに秘石があるってことか。しろー。なんと荘厳な。こんな建造物が里の上空にあったとは。リンク？あれこそヘドロの発生源に違いない。そうだね。あれをなんとかしないと。ん？あ、ちょろ水？あ、ちょろ水であれか、嫌がってんのか、あいつは。そうだ。見えるだろう、リンク。あの水を使うことができれば。鍵じゃないんだね、今回は。オッケー。でもこれやんないと始まんないから、ひとまずこれだな。チョロ水で壺に溜めてるのか。ああ。リンク、それ泥だらけになっちゃわない？大丈夫？おお。ん？ああ、戻っちゃった。ダメか。今、秘石あったね。だが、リンク、君も見ただろ？あの仕掛けを使うのは効果があったぞ。水の量が足りないだけだ。お、来た。またあの音だ。子孫よ、我が子孫よ。あ、でもミファっぽさあるな。ここは喋ったら。ゾーラの清き水の源。うん。あなたの持つ力を使い、四つの水星を当て放てば水が集まるでしょう。はい。うん。あ、すぐそこに一個あるね。我の導きのままに。はい。おお、まだだ。今度ははっきり聞こえたぞ。4つの水栓、それを開けばあの水がめにもっと水を貯められるということか。ああ、よし、一緒に行こう。リンク、俺たち2人が力を合わせれば無敵だぞ。頑張りましょう。で、まずは真横、あ、下もあるのか。下、ここから階段あるね。オッケー。シド行こう。なんかシドが歩いてるの見るの新鮮かも。ペタペタペタって。あ、ここか。そっからか。どっから降りればいい？ここから降りて大丈夫？あー。こう降りていいのかな。あらー、めっちゃ炎出てる。こりゃどうしたもんかね。何か。工作できるものがあればいいんですが。シドがいたらどうにかなるのかな。ここは特に何もなし。上に上がるのもちょっと大変だな。じゃあ一旦ビーチ後回しにしちゃいまして。これは？どっかに行くでもなく、ここで弾けちゃってるのか。じゃあ向こうから行くか。いや、なんか浮かないのか、あの水。どうやって浮かすんだ。いや、でもこれ浮いたところでだよな。あれを狙うのか。どう狙えばいいんだ。水飲みつけたらいけるか。水飲み、えい。あ、飛びすぎ。あ、いけた。これで
度ここ来れる？で、これは宝箱。これさ、思ったんだけどさ、放水線1個出すじゃん。で、ゾーラの盾でいいや。あ、やっぱ水出るわ。よし、これでいこう。水盾でいこう。これ、トリルーフできそうだね。あれ、シド？シドめっちゃジャンプしてるんだけど。危な。危ないな。あっち行け。落ちろ、水に。よしよしよし。溺れた。ここは、あ、なんか手かざすに輪っかかと思ったら関係なかった。で、これは？なんかめっちゃ回転してるな。あれをどうにかしなきゃいけないのか。これか？あ、ちょ、これは関係なくはないだろうけど。浮遊石とこの木の板がある、木の石の板があるから、こいつをどうにかするのではないかと見た。こうすればいいのか。いや、でもこうしたところで、あ、これはあれか、あそこら宝箱取るようなやつか。ついでに取っちゃおう。あれ、何なんだ。あ、ヘドラがついてんのか。でも止めなきゃ無理だよな。どうにかして停止する方法がどっか他にあると思うんだが、それこそこれか、中央の台かな。階段がさ、あそこ、ここここ階段状になってるってことは、水を抜けばどうにかなる。水抜けるとこ探そっか。それがあそこか？あっち側も行けるやんな。こっから出てそうじゃん。出てない？あ、これ出てないわ。関係ない。あっち側行きたいな。行けるか、こっから。えーい！あ、行けた。多分この歯車をどうにかしたらいけると思われるんだが、力技でいいのかな。歯車で電気が回り始めた。これつなげていけばいいのか。つなげる。こういうことか。あ、いけた。これ別のやつだったじゃん。さっきの隣の関係ないのか。ミロリンク、これが水栓か。水車みたいな形だ。これシドの攻撃を当てればいいのかな。お願いします。水よ。はい、オッケー、いけた。お、1個出たね。あと3つ。おお、これです。これで水栓を開けられたな。はい。いい調子だぞ。うん。残るはあと3つ。はい、ありがとう。そうだ、ここ喋ってくれるんだ。あそこ、あそこはあそこで完結してるはずなのにな。これあれ止められないかな、どうにかして。無理やり入れられないかなと思ったけど、ダメか。ダメです。え、これ目押ししてみる。いけた、いけた。え、これ本当に合ってんのか。いや、止め方があったんじゃないのか。あ、止まった。ゴリ押ししちゃったぜ。いいぞ、リンク。うん、あと2つの水栓を開ければ、うん、開ければまでしか言わなかった。で、あとは向こう岸の
台に行くこと1階じゃなくて地下に行こうか。OK。弾。弾ありますね。ゴーレムもいますけど。弾をどうにかして上に持っていくとかそういう感じかしら。あいつは、こっから。もう一発。いけ、落ちろ、水に。よーし。この弾どこ持っていけばいいんだろうな。上か？どう持っていくか。ひとまず、浮遊石出して、いや、やっぱり、やめよう。浮遊石出すのはやめ、あ、これか！これ乗るのか。あ、乗った乗った乗った！すごい！行ってこーい。なんか、神殿とかのギミックはさ、やっぱり、あれがいいなと思って。神殿にあるギミックでちょっとクリアしたいなと思って、まあさっきゴリ押ししたんですけど。で、あそこに入れなきゃいけないのか。まあでも、水を抜いちゃえばどうということはないから、ここから水を抜けばいいんじゃないか。え？敵？ちょっと今忙しいんですけど。ああ、お前か。これは、これこそ浮遊石で、ここに、まず、はめて、よし、これでいいんじゃない？あ、いいね、ぴったり。いける？シド？ OK だ。これシドのやつってダメージ食らうまでずっとつき続けるのかな、この泡。だとしたら強いよな。よし、うん、次で最後だ。うん、決まってこう。最後さ、今思ったけど、あの炎のやつ、このシドのバリアならいけるんじゃない？突破できるんじゃない？シド、シド、 OK、 来た。これでゴー、いけたー。でもシド絶対来れない、これ。まずはこれを。で、下はトゲかい、あれ。どう持ってこうかな。どう持ってこうかな。これを起動させるはいいとして、階段状にしてちょっとずつ頑張って上がっていこう。なんでそういう、なんでそういう、あれ届くかな。ミスったか。あ、ミスった。どうにかいけないか。でも、でも、まあ、こいつは多分、あそこの浮遊石に貼り付けれる。貼り付けた。から、自分が、どうにかして向こう岸に戻ればいけるよね。でもさ、思った。これどうやってはめるんだ？ここ。取れちゃう。あ、上がった上がった上がった。あ、てか、これやればシド来てくれるのでは？ダメだ。ん？ダメなことある？浮遊石で置いとけってこと？あ、オッケー。シドお待たせ。一人でやっちゃった。で、これを真ん中に。あ、真ん中じゃなくてもいいや。これでさ、うまいこと。いけた？よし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 。いけたぜ。で、あ、シドまだ必要あるわ。これがいるもんね。はい。
あのボス戦お、うん、お驚いちゃった今。これで全ての水を満たせたぞ。うん、もう一度中央の水星を操作だリンク。そうね、さっきのやつのフィールドが多分真ん中だよね。結構開けたところで戦うんだな。じゃあ行きますか。はい、ということで今回はこの辺にして終わろうかな。次回あいつを倒してゾーラの里をね、綺麗にしたいと思います。ということでお疲れ様でした。次回もよかったら見てください。さらばー。